目の前にあった無料駐車場ってやつも滝に一番近いって、いや滝に分からん、みんな滝に一番近いって割と主張するらしいんですよ。で無料駐車場ってやつもネット情報によるとなんかお土産買んないと無料じゃないみたいな、なんかねまあお土産屋の無料駐車場を使ったらそれまあなんか買ってやんないとなって気はするけど、なんかねいやすいません、僕の動画タイトル詐欺というかちょっと釣りタイトルみたいなことをやるんであれですけど、いやとはいえな、滝に一番近くないのに滝に一番近いって書くようなことはしないぞ。少なくともクエスチョンマークぐらいはつける。滝に一番近いとか滝に一番便利とか、いやでもな、さっきのやつは特に道またぐ時点で便利でもねえし、どう考えても近くねえだろ。わからん。まあいいや。